しじゃ不気味度を魅力じゃ。今回はメガドライブのアクションゲームマジカルタルルートくんの続きをプレイしていくのじゃよ。本作は後に名作ポケットモンスターを生み出したゲームフリークが制作を担当している。メガドライブとは思えないポップなグラフィックと丁寧な作りでまさに秀作なのじゃ。プレイしやすいステージ1、一気に難易度が上がったステージ2をプレイした前回に続いて今回はステージ3なのじゃが、実はステージ1とステージ2を合わせたくらいの長さがある。難易度としてはそこそこなのじゃが、セーブ機能とかがないので当時はなかなかきつかったのじゃ。ステージ3と4は同じくらいの長さがあるので今回はステージ3のみに絞ってプレイするのじゃ。もちろん本作の隠し要素である原作キャラ登場もしっかり抑えていくのじゃよ。街で起きた異変の謎を追って魔界にまで来たタルルートじゃが、ミモラの偽物を倒しただけで手がかりはつかめなかった。今度は絵本の世界を探検することになったのじゃ。ステージ3からは新たにミモラを魔法として使えるようになったのじゃよ。いきなりライフが残り1つになってピンチじゃ。あそこにいかにも怪しい入り口があるがここからは届かない。一旦先に進んで上から回り込む必要があるのじゃよ。そしてここにいるのが原作キャラの一人である意地が悪いじゃ。その名の通り意地悪キャラだが素直になれないだけで実はといい感じじゃな。こんな感じで原作のキャラがあちこちに隠れているのじゃよ。本作のゲームデザインおよびグラフィックデザインを手掛けたのはポケットモンスターシリーズのキャラクターデザインで有名な杉森健志。さらに同じくポケットモンスターシリーズで主にシナリオを担当する富澤明俊もグラフィック、ゲームデザインで参加している。富澤明俊はファミ通やジャンプ放送局などでライターとして活躍し、現在はプロコレクターとしても有名じゃ。ここで中ボスの登場じゃ。薄暗い森のステージに敵はコウモリ、ボスは吸血鬼とちゃんと統一感があってよいな。このボスはラキル伯爵といって原作にも出てきたのじゃ。本丸の父が書いた絵本ロベルクの冒険に出てくるドアハ大王の四天王の一人なんじゃよ。倒し方じゃが落としてくるリンボをうまく避けつつリンボーラキル伯爵の顔に当てるのじゃ。直接顔を攻撃すると言ってもあるのじゃ。
コウモリも出してくるので、さてながら攻撃というのはなかなか忙しい。倒したのじゃよ。場面が変わって雲のエリアじゃ。落ちたら一発でミスとなる上に足場の狭さで一番わしが苦手なエリアじゃ。猿が投げてくるリンゴに当たった時にノックバックでそのまま落とされることも多いんじゃよ。あとは突然飛び出してくるキリンの首と強制スクロールに挟まれて落とされたりミスになることも多い。何回やり直したかわからないくらいきついのじゃ。全体的に初見殺しすぎるのじゃよ。絵的にはポップでまさに優しい絵本の世界じゃが、中身は恐ろしいのじゃ。そのあたりも絵本とか童話に合わせているのかもしれないな。ゲームフリークというとポケモンとかで子供向けのゲームを作っているイメージがあるが、この頃にゲームフリークが手掛けたゲームはどれも見た目と裏腹にかなり難易度が高いのじゃ。まさにゲームフリークの名の通りマニア向けな作りだったのじゃよ。なんとか雲のエリアを見てたのじゃ。ここは崖を登っていくエリアじゃな。雲のエリアほどではないが足場は狭く下元で土となかなか油断できない作りじゃ。ここは滑空ジャンプでないと入れないのじゃ。トゲだらけなので慎重に行くのじゃ。そして実はここのエリアにも原作キャラが隠れている。しばらく待つと上から足場が降りてくる。さらに狭い凶悪な足場をうまく渡ると怪しい入り口がある。あ、落ちた。やり直しじゃよ。ここにいるのは本丸の父である江戸城将軍の助じゃ。ステージ3のボスであるドアは大王を倒すヒントを教えてくれるのじゃ。見た目は怖いが先ほど言った通り絵本作家なのじゃよ。かなり落ちてしまったのじゃ。原作キャラではこの本丸の父ちゃんが一番見つけにくいかもしれないな。
テージはまだまだ続くのじゃ。今度は火山エリアじゃな。スーパーマリオワールドっぽい色使いで、メガドライブでもこんなグラフィックができるのだと感動させてくれる。背景の微妙なラスタースクロールも良いな。ちなみに溶岩に触れると即ミスではないが、ダメージを受けてライフが減ってしまうので注意じゃな。本作のプログラムを手掛けているのは新海裕二氏。独創的なアイデアで有名なクインティを制作した後、ソニーに移ってからはスターブレードアルファやアイキュー、パラッパラッパなど数多くの名作のプログラムを担当し、現在はポポロクロイス物語などを手掛ける株式会社エピックスの代表となっている。ゲームフリークというのはまさに少数精鋭の集団だったのじゃよ。火山エリアを抜けてようやくボスまであと少しじゃ。ここはガメラみたいなのが吐く炎に気をつけていれば問題ない。足場が安定している分、雲のエリアとかに比べるとかなり楽に感じるな。無理をせず少しずつ着実に進んでいけばなんとかなるレベルじゃ。ライフが残り一つしかないままボス戦になってしまったのじゃよ。ステージ3のボスはドアハ大王じゃ。この辺は原作の要素をうまく使っているな。迫力の巨大ボスじゃが、攻撃を避けつつ時々出してくる鉄の玉を鼻のあたりに当てればよい。せっかくだから新しく手に入れた魔法であるミモラを使ってみるのじゃ。画面全体の敵にダメージを与える系の魔法じゃな。よし、倒したのじゃよ。最初に比べて一つのステージが長すぎるのがちょっと辛いところじゃな。結局絵本の世界でも原因はわからず元の世界に戻ることになったのじゃ。今回はここまでじゃな。では次回もよろしくな。